カカシ、すまないな。戦いはここまでだ。俺に手綱を狙う理由がなくなった以上、お前と戦う理由もなくなったわけだ。ああ、そうだな。そういえば、こいつには借りがあった。私の腕を折れるまで握ってくれたね。おい！く、死んじゃってるよ、こいつ。てめえ！何やってんだってば、こら！よせ！うかつに動くな！お前も何とか言えよ！仲間だったんだろ！黙れ、小僧。ハクはもう死んだんだ。あんなことされて何とも思わねえのかよ。お前ってばずっと一緒だったんだろ。ガトーが俺を利用したように俺もハクを利用していただけのことだ。言ったはずだ。俺たち忍びはただの道具だ。俺が欲しかったのはあいつの能力で、あいつ自身じゃない。未練はない。お前ってば本気でそう言ってんのか。やめろ、ナルト。もうこいつと争う必要はない。それに、うるせえ。俺の敵はまだこいつだ。あいつはお前のことが本当に好きだったんだぞ。君には大切な人がいますか？あんなに大好きだったんだぞ！人は大切な何かを守りたいと思った時に本当に強くなれるものなんです。それなのに本当に何とも思われるか！僕にとって忍びになりきることは難しい。本当にお前は何とも思わねえのかよ！その人の夢を叶えたい。そのためなら僕は忍びになりきる。お前みたいに強くなったら本当にそうなっちまうのかよ。あいつはお前のために命を捨てたんだぞ。その人の夢を叶えたい。それが僕の夢。自分の夢も見れねえで嬉しかった。道具として死ぬなんて、そんなの辛すぎるってばよ。こうする。何も言うな。ハク、あいつは俺だけじゃない。お前らのためにも心を痛めながら戦っていた。俺にはわかる。あいつは優しすぎた。最後にお前らとやれてよかった。結局お前の言う通りだった。忍びも人間だ。感情のない道具にはなれないのかもしれないな。俺の負けだ。小僧、クナイを貸せ。思ったのに、うわあ！
ならお前一人で行け。あいにくだが俺はハクと同じところへ行くつもりはねえ。なんだと強がりよって。てめえは俺と一緒に地獄へ行くんだよ。大したことはねえ。霧隠れの鬼人も死んで地獄なら本物の鬼になれるぜ。楽しみにしとけ。小鬼ちゃんかどうか地獄でたっぷり確かめさせてやるよ。